は生まれつき俺の背中に内出血している。青あざそっくりだ。お前は人間がこの星に生まれてきた場合に、やつらには気づかれずそっと
バックの俺の悲しみの涙の一滴で美と道徳と悪徳の宮殿に帰るのを手伝ってもらおう。カオダリよ、俺は一羽の傷ついた甲の鳥が甲の叫びを聞いた。まあ下手な甲のドラマが続いてること、あのマルドロールの海を真っ赤に染めた全能なる殺人者と化した日本民族はどこへ行ったのだ。生温かい弁当の下に市民たちが私の幸せを受け
今お前が聞いてる声は俺の声じゃない。お前の内部から聞こえてくる本当のお前の声なんだぞ。だからこれから声の言う通りするんだ。いい子だ広い人。そして子供の美しい髪を後ろへなでつけてやりながら、その長い爪を柔らかい胸に殺さないように突き刺すんだ。もし死んでしまったら苦悶の光景をそれっきり見れなくなるからな。それからゆっくりと傷口を舐めて血をすする。その永遠と思われる時間の間、子供は泣き続ける。まだ十分あったかい子供の血ほどうまいものはない。人間よ、恋に熱中する女の涙こそ最高だそうだが、子供の涙の方が引きかけては上等だ。子供というやつはまだ悪を知らないから、人を裏切るということがない。ところが恋に熱中する女は所詮遅かれ早かれ裏切るものなんだからな。広い人、お前は自分の民族の血と涙が嫌いじゃないんだからな。そうだ、さっき触ってきた赤ちゃんの血と涙を安心して心まで飲むがいい。飲みたまえ、飲め。そうだ、いいのだ。君がピクピク動くに行こう。小さな間は目隠しを取るんじゃないぞ。そして喉が押し出す身をえぐるうめきに似た気高い叫びをゆっくりと聞いたらさっとかけ去っておいて。しばらくいな。それから隣室からまたさっと駆け込んでこい。まあ一体誰がこんなひどいことをしたんだっていうふりをする。そして引き裂かれた肉と溢れてる血をなめてやりながら、優しく目隠しを取ってやるがよい。この迫害された無垢な子供を慰めるという人間臭い仕事に俺の心臓はどんなに脈打つことか。広志と残酷な美と快楽と悪徳と同時に味わうものよ。一体誰がこのような名付けようもない罪悪を君に教えたんだ。ああ君はなんて不幸なんだ。こんなにも素晴らしいオルガスムスをその土地で知ってしまったんだからな。この後何をして長い人生を過ごせばいい。ああ一体善と悪と同じ一つのものだったらいいんだ。その通りだ。僕をこの闇をやったのは闇の理性の先なんだ。隠れた本能が。だが僕だって君の犠牲者と同じだけ苦しんでいるんだよ。血をすすっておいて、同時にその人間から愛される。
お前もなど私の心がひどくかしむ、むしられた胸騒ぎがとてもひどい。ああ母さん怖いよ、息ができないよ。
歩いてきた。復讐などはなんだ。人に過ぎるんだ。
考えてみてくれ。もしこの世が神の拷問だったらどうする？俺の各局の特権物がどうするか、よく見ていてくれよ。君か、君たちの力を持っている直長の奥へ、俺の経営中の振り掃除したり、その言葉の清らかな内壁を猛烈な運動で設計人の打ち込みやる。その設計プランが神の拷問として至り上手なものか。
いよいよ第6回金髪の髪の海賊は広人の返事を受け取った。彼はこのたった一枚の手紙の中に紙自身の味強くな力に負けてそれを書いた者の意識の混乱の跡を追った。広人にとってこの怪しげな筋書きに飛躍としてその年を言い当てることができる。この日の人は16歳と4ヶ月。彼は猛禽類の爪の緊縮性のように美しい。後頭部の柔らかい傷の中でうごめく筋肉の不確かな運動のように美しい。あるいはまだ一代で月種類を無限に捉えることもできれば、藁の下に隠したままでも永遠にネズミを取ることをやめない。ネズミ取り機のように美しい。またとりわけ解剖大将のミシンとコウモリ傘の不意の出会いのように美しい。
主人が3日もいなくなっただけで聞くに耐えたよ。仲間たちが朝笑うのもたまる杉をほどいてヒロヒトを引っ張り出した。ヒロヒトは窮屈な姿勢のためにほとんど窒息しかけて、だが彼は再び光を見て失神した。覚えとけよ、今後のためにな。お前ら結構好きになって、気をつけてやらにゃんだ。ヒロヒトは胸を締め付けられ、不吉な予感に満たされて国会議事堂を通り抜け、三宅坂から桜田門を通って吹き上げ御所に戻り、じっと部屋に閉じ込む。事件が終わってしまうのは誰だって不満だろう。もっと現実結末を待ってからにしよう。大詰めは駆け足でやってこようとしている。男は例の荷物のついたロープを手首で
させた。ロープをくっつけたヒロシは燃えるを押し切った。水星そっくりだ。ずっこけ結びの鉄の輪が日の光にキラキラ輝きながらその錯覚を完全にするだろう。死の合罰を受けた頃は大気を裂いて地下鉄四ツ谷駅の地上に沈めて、ブラックホールに達し、ロケットも思われる水星に吹をされて、そこを飛び越え迎賓館のドームにあわやぶつかろうとする。すると数本の飛来心が
特に羽生君に出演していただきました。素晴らしい演奏ありがとう。これはマドロールの歌の芥正彦用特別バリエーションでした。どうもありがとうございました。